どうもピアキングです。今日はこのコースやっていきます。ジャンクパラダイスカッコトロール壊れた楽園ということですね。まあタイトルから察するに絶対バグあるでしょ制作者さんもバグみたいな名前だしさ。で説明文にも Hope Carl Plays This Before I Get Banned って書いてるんですよね。これを訳すとカールさんがやることを期待してたらバンされたっていう意味なんですよ。確定じゃん絶対バグが来るんで、でも楽しみだね。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.44%。 そういや最近任天堂のガイドラインのことを話しよったと思っちゃけど、バグは適用されないみたいですね。いや本当に良かったなって思いますよ。それが適用されちゃったらマジでネタ不足になっちゃったところですよ。スパイクって書いてんな。トロールコースって最初スパイクめちゃめちゃ多くない？出たー開幕ワープバグ。いいねいいね、久しぶりな気にしますよ。バグコースっていうのはでもバグなんて僕にとってはもう怖くないんだからな。今回ね初めてする制作者さんのコースなんですよ。だからこの人がどんな感じで作ってるのかみたいなのは全く読めないね。まあいつもやってる人でも全く読めなくて罠に引っかかりまくってるんですけどね今上消えたな。バグを使いまくってるんじゃないよ。殺したはいけんのか。いけたね、黙れ。ドアから出たらすぐ下に降りて右に進めません。でも早く行く以外ないよね。こっからジャンプして右。いやめちゃめちゃギリギリ設計じゃんか。これはもう上から行くしかない。さあここでこれジャンプしたら針に当たっちゃうさ。ただマリちょっとだけでいいからね。あんまりジャンプしすぎないでいいから、ちょっとだけでいいんだ。上から行けないなら下から行くしかないと思うんだけど、ここ床あるみたいなもうおかしい。もう開幕早々バグり散らかしてんじゃないよ。これはキノコ入ってんの？だけどキノコは取らなくちゃこの先に進めない。左でジャンプしてみようか。俺でも引っかかる。体が壁キョキョー。だけどもう分かったんだここで左を進歩すれば大丈夫。どこまで来る。なんでこんな落ちんだよ。なんなのこの床の存在って。あったりなかったりさ。じゃあジャンプシーンの左を進歩で、ここら辺だったら3歩が避ければすみたいな。でキノコを取りに行けばキノコ様。いやでも面白いねこの人のコース。僕めちゃめちゃ好きかもしんない。お気に入り登録しとこう。ならどこの辺、この辺でいい。この辺だったら大丈夫で、無敵時間を利用してさっさドアに入っちゃおう。で次は何が来んのよもういいって。どうやってかわすのこれ。右に逃げれってか連れてけな。任天堂さん、ここに悪い制作者がいます。実況者は悪くないんだ。作ってる方が悪いんだ。こういうのってジャンプしていいのなんだよ今の。見たことねえバグつくんだ。みんなほんとごめん。僕このコースマジでツボかもしんない。だから罠が来てももう常に笑い続けることしかできないんだよな。右押しまでいい。ダメ。ジャンプで避けるんかな。ジャンプジャンプからのもう一度ジャンプ。これで大丈夫なのか。でドアに入れる。もう何も来んなよドアに入れる嬉しさがあるね。あ中途半じゃん。で左には行けそうにない。まあこれは普通にドアに入らせてくれるんじゃね。ドアじゃない土管ね。さあ中間ポイント1取るの早かったよ。で砲台重ならなかった今。これオンオンしたら何が来るの。え特に何もなくない。もう一回左に戻れっていう感じかな。まあそれ以外ないと思うんだけど、戻るとなんかある。白いポンデリングだ。戻っても何もないっていうことが分かった。まあポンデリングがあったんですけど、なら砲台の上乗っちゃってみようか。何もならない。あオンオンした瞬間に砲台の上みたいだいい加減せんか。クリア率がめちゃめちゃ低い理由が分かりますよ。こんなん誰だって引っかかりまくりに決まってますよね。だがそんな中俺はもうほんと好きこの制作者さんマジで好き早くいなくなれ無機物。ところどころ結構スピードを求めてくるんだよな。すぐに上にジャンプで、このリフトは下にちゃんと降りてくれる一生やじゃん。ダメだもう笑っちゃいけない。おそらく1週間分ぐらいはねもう笑ってしまったんじゃないかなと思います。あんまり笑いすぎてもね実況として成り立たないんで真面目にいきますよ。ここは右押しっぱでいいのか。いけー今床だったじゃん。ブロックすり抜けるやつずるいよ。こっちは何よ。おーのーって書いてる。死に耐久とかやめてる。おめちゃめちゃむずそうじゃん。最近バネの耐久多くない。もう狭いって。もうこの狭いバネのチリ耐久やめてくれ全
ってんところで。でも最近したやつよりかはマシなんじゃない？もう1回で1回攻めていくさして、その次もめちゃめちゃむずそうだけど、せめて1個1個ぐらいさ、1個ぐらい進ませろよ。もう時間切れまで待とうかな。これ釈迦ミジャンプで行った方がいいのかな。そうしたらさ、バネの当たり果てやっぱり低くなるよな。で今度は勢いつけれないからむずいんですけど。どうすんの、これはいけんのか、これさ連打していけんのか。ずっとこうするしかできないんだけど、もうバネ待って、邪魔するんだって。最近多いぞ出番が。バネーマジでいける、これ本当にむずい。ていうか左指がね、おお、きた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 、マジでね検証になりそう。でここはジャンプしてあの隙間に入れってか。むずいんでねえの、こっか、うまっ。ここまで来たらもう絶対いけると思うよ。もう左に落とされることないもんな。さあ右にダッシュしいの、もうこのバネはどうでもいい。右に行きさえすればいいんだ。それはいつかいけるだろう、やだあ、ジャンプ。全然いける、ここでも右ダッシュ右ダッシュでバネをジャンプして受ける。来たんじゃないこれ、ほら死に耐久ベンチを食べるな。もう制作者さん、バネ禁止ね、絶対使っちゃいけないからね。おこで、でこれ明日でいいのかな。ブブじゃ変だよ、こっち上がったので進まして、僕はまたここに会える日がないの。いやー、この制作者頭おかしいじゃないの、こんなんばっか作れてどういう神経してんのよ。これはいけたな、上と下どっちだろう。上のオンを押してみるか。でこのクッパクラに乗っていけた、そういうことなんじゃない。うん、クッパクラ変わっちゃったな、これもう一回オンオフできる、もう一回はできそうにない。下に行けば何かあんのか。なんもないかい、ならばここは下から行けっちゅうことやね。そうするとオンオフが変わる。でこのクッパクラに乗って下に行きます。で下に行った後よ、問題はまだ変なバグとか来るんじゃない。いやまあそれを期待してる僕もいるんですけどね。ちょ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 、もうクッパクラ暴れんなって、もうズーミー右に行かせて、右に行かせろって。だから今何が襲ってきたのよ、あれ当たっちゃいけないっていう感じでしょ。じゃあ上に行って下に逃げます。もう襲ってこない、大丈夫。でこのまま上、隠しブロックあんの、これ隠しブロックあったら、あ、先行けんじゃん。でこれはもう上に行くしかないよな、上に上に行って上に行って扉に入ります。よし、やっと進んだんだ、一瞬の子供。ここを入ったら右か左どっちかに逃げればよかったんだけど。はい、どうもこんにちは、左に逃げてみようか。ここ矢印書いてあったもんな、これで大丈夫ない、ならば右だ、右の方で大丈夫。この辺にしておこうか。さっきと違うやんか、この辺だったら大丈夫みたいな、ここだったらギリギリ当たんない。さああのドアに普通に入れさせてくれ。あー殺すのか。もうねゴールあってもいいとガチで思ってるんで。お前、どうも、M キングです。トロールコースで罠にはめられるのが大好きな M キングです。いつも僕は S だとか言ってますけど、実は最強の M キングです。中間だ、中間あるじゃん。うわこれ、キノコいるな、キノコ取らせてくれるかな、頼むキノコ来て、この辺で来て。左下に、いや左下はまずいよな、このバネはやっぱ抜けることはできない。上にも行けないってことはもう下に行くしかないよな。ビカでもキノコの取り方分かっちゃったもんね。どこが、すみません皆さん、分かりました、こっからキノコが出てきてる。デブに呼ばねえんだよ。今のところだけさ切り取られたらすげえ暴言言ってる人みたいだよね。なんで今度は普通のキノコなんだろう。まあこれで中間ポイント取らせてくれるよな、頼む中間。やった。なんだよこのおっぱ、こっちに入れようとしたってか。ダメダメ、そんなこと考えたって。この上は何かあるのかな、こっち入れなかったような気がする。やっぱ入れないよな。さあこのツタに登っていきましょう。今度は右上か、この土管か、まあ土管入っててみようか。右上の方もすげえ怪しいんだけど、ヒント、キノコの方いけんってか。あ、キノコくれんじゃん。ケツだって、こっちは何、こっちいけないんですけど。これ最初からやり直しみたいな、だってここまで来て最初からやり直しはねえぜ。これはわざとなのか、なあ教えてくれよこの鬼畜制作者。
気になっただけじゃん。じゃあここは上のキノコを取っていけっていう感じかな。いや取れないよね。だから土管に入って右をシーパーすればキノコが取れるんじゃない。さあ頼むキノコを取らせてくれ。このキノコを取ればいいのさ僕は。おっ、OK！ 見て見て、もうちょっとで中間ポイント。あ、ちょっと、うわ、変な話してるうちにいらないことばっかり話すから、いらんことするから。次はちゃんとキノコを取った瞬間に左に行く。そしてあの青土管に入りたいと思いますよ。なんで今度はオートスクロールになんないの。じゃあ土管に入ります。で、なんて書いてんのかな。なんとかアウト、オプトはよくわかんないっていうか読めない。今度は読んでいこうか。アイランアウトオブドアスって書いてるね。私はドアから飛び出したみたいな感じかな。それともドアから出たら走れみたいな感じだと思うんだけど、イシュエージが出てきて私は焼けました。ずっと走り寄ったらいいみたいな感じかな。さっきアイランなんとかって書いてたでしょ。あ、これで大丈夫なんじゃない。でこれはノースピリッチ。ここに来てシンプルな罠ばかりでいいじゃねえか。で上はノースピリッツみたいなこと書いてるから種がありませんみたいな。あ、種も仕掛けもありませんっていうことなんじゃない。この先本当に本当に種も仕掛けもないの。なら素直にゴールさせてくれるよね。嘘つけ。一旦左行って右に逃げてみようか。これでいなくなる。上からなんか降ってくるんじゃない。ここも大丈夫ここ。足くせんだよ。このカッパいなくなってくれんのかな。上に行って左に逃げる。クッパを雑に扱うな。わかりましたよ。ここはスピード勝負だ。上にジャンプした瞬間に右足ば右足、これで大丈夫。はっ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 。もうそういう見えないオープンブロックやめろって。いや待てよ、成仏しろ。あそこにオープンブロックがあるってわかればね、もうゴールできたも同然よ。この辺でジャンプすればいいんじゃない。頼む、ゴールさせ。どこまでやったいやすごいバグトロールコースでしたね。バグの量が半端ない。でも実況者向けというかすごく楽しいコースでした。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、ゴール前の砲台ワンスクリーントロールレベル。説明文に人画面騙しコースです。少し難しくなってしまいました。バグなしグリッチフリーって書いてるんですよ。いや久しぶりだね人画面騙しコース。この制作者さんね、最近ちょくちょく見かけるんですけど、確か僕にもトロールコースを提供してくれたことがあったのかな。でも一度もやったことがないんですよ。いや嬉しいことに提供される数が多くてね、なかなかやりきれてないわけなんですけど、今回面白そうなコースがあったんで選ばせていただきました。まあこのコースが面白かったらロングトロールコースも検討してあげようじゃない。お前は何様だよ。制作者さんのおかげでこのチャンネルが成り立ってることを忘れんな。それじゃあやっていこうか。クリア率は 2.17%。 以前コラボコースで確か22万人を記念してもらったコースかな。その時にこの人も関与してたことがあって、それはめっちゃ面白かったんだよね。さあ始まった、始まった瞬間終わったわ。ダマダじゃねえんだよ。右行けばいいか左行けばいいか、それを教えろ。右がダメなら左よ、この場所で大丈夫。うわこれさ、ちょっとした調整難しくない。左行った瞬間ジャンプしてみようか。これで大丈夫、隠しブロックがあったな。左はなさそう。この辺にも隠しブロックあるんじゃないのか。やめろ。だがしかし少しずつ着実に進んでいる。さあここで隠しブロックを出しの敵を避けて。あんなスターの置き方ある。え、初めて見たかもしんない。で、あの10個位の方行くしかないよな。こらーモヒカン頭。そもそもこのスタンは取れないの。取れないね。じゃあ隠しブロックで魚を出しておこうか。この上は、この上はなさそう。で、10個位の方行ったら絶対なんか来ると思うよ。いやそんな閉じ込められる俺なんて思うな。甘く見すぎなんだよ。このバリア持ってっちゃっていいのかい。いや、このグッズを手に入れる必要があると思うね。このグッズを手に入れて、で、こっからもうさ、ヒップドロップすればゴールできるんじゃないの。あ俺のグッズ返せ。ショージャンでヒップドロップしてみようか。そうしたら当たることはないよな。やったいや普通に楽しいトロールコースだったね。まさかサムネの砲台1個からここまで変わるなんて思いもしませんでしたよ。サイコロコースありがとうございます。そしてご視聴ありがとうございました。